Mentioned Misadventures on twitch.tv/homohomo2093 is brought to you in living color by the Bedlam Baltic app, bedlamba.blogspot.com. The Misadventures is next, broadcast live and free to over 190 countries and territories right around the world on twitch.tv/homohomo2093 and is a designated non-spoiler stream. Good afternoon, good evening, wherever you are, right around the world, you are tuned in to Genshin Misadventures on twitch.tv/homohomo2093, a designated non-spoiler stream brought to you in living color by the Bedlam Baltic Avenue. It's my blog at bedlamba.blogspot.com. This is your host, the Lollafell, on the bottom right corner, Bongo Boy Punktoy. The gift that keeps on giving. This is patch 4.3 of Genshin Impact, day 12 of the Fontaine Files, the Navia story. We are going to be doing the Navia story shortly after doing some housekeeping matters. We will be doing, of course, the first thing, but as with every patch, we will go ahead and activate the battle pass. So, without further ado, we're in Mondstadt for this. The enemy Archon, of course, is Venti Barbados. And Venti, the floor is yours. かつて天空には栄光の王国があった。国王は王位継承者第一位に暗黒の国へと行き、創世の真珠を探すよう命じた。こうしてかの者は真珠を探す旅に出た。しかし彼女は騙され、自身の高貴さを忘れてしまう。そして自らを暗黒の国の王女だと思い込むようになった。でも心配はいらない。なぜなら王位継承者第2位の者が旅に出たからだ。これは君の長い旅の気候であり、君たちの真珠の歌である。 Venti Barbados, the Animal Archon of Mondstadt, ladies and gentlemen.This is the current BP, it's Fontanalia. However, the Viridescent Hunt is going to be R5'd this patch off stream. Since Venti's Viridescent Hunt is at R4, this is going to make it R5.
So, without further ado, we're first going to go ahead and activate our names on her. So, for sake of confidentiality, we're going to go ahead and get that taken care of right now. Our next live stream will be some more Genshin, and we're going to be heading into part one of a five-part series, Roses and Muskets, featuring Chev Roos, Ayaka Kamisato, and Farina DeFontaine, who just reached Friendship 10 earlier today ahead of the live stream. Go. We've already gotten our stuff. We have some gel resin for this. Let's go ahead and do some claiming here. There we go. We've gotten our. We have some fates, some guides of justice, and some other swag to go with. Done some stuff beforehand. See, we have to do some ley line, some domain challenges, and ley line deposits. Alrighty, so we're gonna go ahead and take care of the notices here. Our pity is very, very low. There, we have zero expectations of getting Navia, but we do like our chances of securing Chev Roos. But that is in the second phase of 4.3, and that'll be sometime in January. Here's the name card. We have a new name card. We show for it. Inscribed. Also have some Prima gems. That's definitely going to be. That's definitely going to come in handy. Coming up. We've already unlocked this one ahead of time, but we will not be working on this yet. I'm gonna go ahead and do some preliminary pulls to see how this turns out. Again, it's zero expectations of getting this thing, getting a Navia. We already have Ayaka Kamisato. She is already. She, along with Candace, Rosaria, and Suko, is already level 90, Friendship 10. Ayaka is the one that is currently having her Triple Crown being worked on. Asdaha chose to be a little bit stingy this week, so we probably will not be getting her Triple Crown at all, possibly at the start of the new year. Alright, here we go. Let's go ahead and see what we get here with our first few pulls. Thank you.
see, that is the new layout in terms of enhancements. There has been some quality of life enhancements that have taken place. You can see. Alright, next up, we're gonna go ahead and do some test runs. So let's go ahead and do that right now. Let's start, of course, with the new character that is here, that's doing her debut, Navia. We've already done some pre-farming. However, our pity is low, and we did get a couple of purples to drop, but that's about it. We probably will be doing some pulls for this, pulls on this on Navia's debut banner later. There we go. Yeah. Yeah. お疲れなさい。ローズクラッカー。スピナディローズの特注版よ。みんなは俺が守る。暗い。その命いただいたわ。やっほー。これってサンダンジュ。え、ファイヤー。ま、降参しなさい。全力攻撃だ。 吸引テスト開始。諦めへん。えい、みんな頑張ってね。震えなさい。踊りなさい。取った。無双の風シミュレーター。
雪よ、あーびくと諦めて、まさか、準備できたかな、許さない。6308式ユニット吸引テスト開始、超拡散、神里流止め、震えなさい、諦めて、やった、それ安全距離確認、7号式許さない、踊りなさい、え、ふっ、それ、やっ、あー、ビクト、諦めて、吸引テスト開始、元気出してよ、失礼、超拡散形態、ふっ、それ、神里流、透滅、a new domain has just popped up. We're gonna go ahead and unlock this, but and check it out just for the sake of checking it out. Remember, if you like what you see on this broadcast, hit the follow button on your Twitch player and the subscribe button on YouTube under my channel ID, BongaBoy151. This is the new domain that was just erected. No puzzle is necessary to unlock this, just go there and unlock it. Very Navia friendly, or rather Geo friendly. We do have Zhongli, and we also do have Ito and Goro as an option. So let's go ahead. We will head to this one later, but now let's go ahead and continue on with the test run. よく見ておけ、無双の風、歌よ錦となれ、お嬢様の仰せのままに、答えなさい、また6308式ユニット、
や、答えなさい。夜の権限。七号式モジュール。さあ、ゆるか。炭になるがいい。やっ。安全距離。牽引全員燃えろ。みんなは俺が守れ。おとなしく捕まれ。眠るのよ。話が通じないなら叩くまででしょう。妖豆たくさん。みんながそばにいてくれれば。許さない。バーディクト。封印厳禁。はっ、諦めた。Candace remains the only 4-star on this account that does not have a single constellation. Q インテスト開始。みんなは俺が守る。師匠の技を喰らいなさい。この祈りを聞きなさい。やっ、うん、やっ、うん、やっ、クオパー、ヒオ、ヘイ、ヘイ、6308式ユニット、7号式文字、全力攻撃だ。守るために戦わねば。いらっしゃい。はっ、やっ、うん、話が通じないなら叩くまででしょう。キュッ、安全距離。キュッ、どいて。
Well, it's time to go ahead and show you a little bit of what this thing is about. We're gonna Zhong Li for this purpose. Actually, we are gonna go ahead and do Sino and Ayato for this since we are leveling Sino and Ayato's friendship. So, Yoi, with all due respect, here we go. Let's show you this new domain. People? からは逃れられない。罪を償う。霹靂先人。は、天理チョーク。揺らぐことなし。ソーランド行こ。よ、は。安らかに。よ、ふ。新天道地ふっはっやっ深海の核天道ここにある霹靂先人無意味な権威のようふっふっ揺らぐことなしや霹靂先人よっ天道万象難攻不落と降伏しろと神悟り水遊総流水泳とよしふっ新天道地ご助力を逃げ場はないぞこの身で万象を粛清する再揺らぐことなし天道ここにあるThe artifact domain in a nutshell. Of course, this one here. Oh, it's a pyro goblet. It's not a hydro goblet. This one here, this Song of Days Past, definitely is something that Farina would wear, but unfortunately, it's the wrong damage bonus. This is most likely going to be melded into a different character. So I just wanted to go ahead and share that.Alright, so now we're going to go ahead and the next item of business. We've got 9 resin to burn. We're going to use them all here before we head into the meat and potatoes of the broadcast, which is the Navi stream. And all of this is going to go to this one here.We have some books to level.
Navia didn't come home. The pity is too low. We were able to get an extra Rosaria. Rosaria's already C6. And we ended up getting a stringless that we already have at R5. So, isn't any use for that. Goblet. It looks like this is going to go into the current leaving level, the Golden Truth Flower. Alright, we're going to go ahead and put some custom music here. The background music here is great, but we do have other jams that we are going to go ahead and do. So, alright, it's time to go ahead and get some custom music taken care of. Here we go. If you like what's in this broadcast, the follow button, Twitch player, subscribe button on YouTube under my channel ID, Bungboy151. Intro. This is Hustlin' Bustlin' for Armos in 15 minutes. Thank you.
安らかに。よっ、祭りの開始や。降伏しろ。判決からは逃れられない。罪を償うがいい。
昇竜水泳トップ。海のちぎりよ、ご助力を。終わっていない。Instead of having to run all the way to the domain entrance, literally spawn in the middle. One of many quality of life changes you can see in version 4.3. Genshin Impact.心
had some great direction. Alright, time for a little sword. Yeah!
Time for a little track from one of my other games that I play.
降伏し無駄だ。ソーランド行こい。勝利をしてやる。お前の花火に行き、はい、おっと、いやいや、え、祭りの開始や。逃げ場はない。あれ狂いなさい。ご安心を。行きます。安らかに。ふっ、しよっ。行きましょう。ご助力。お、火の用心。え、いや、そりゃ。降伏しろ。判決からは逃れられない。罪を償うがいい。行くで。いや、逃げ場はないぞ。言ってるで。降伏しろ。牽引の勇気。ほほう。三尺の修正。しっぽ。無意味な抵抗。手ごわいですね。さわやー。ふっ。ひのやせ。ふっ。じゃ。ふっ。濡れてまう。どっかに隠れな。うう、間に合わへん。ご安心を。言ってるで。やっへっ、いやいや。いや。やっ。あれ食いなさい。安らかに。祭りの開始や。火の用心。さあ、ごりゃ。だだこんだな。濡れてまう。どっかに隠れな。うう、間に合わへん。ソーランド行こい。
逃げ場はないぞ。花火に行き？安らかに。
復しろ。今用心。無意味な抵抗。やっやっえっ、いやっさあやっ、いやっ、ふっ、おっと、さて、やっ、逃げ場はないぞ。深海の加護、ご助力を。えっさあ、おっと、花火見に。相手を間違えたら、やっ、身の用心見合えろ。ほな、やっ、そりゃ、やばや。三尺の修正。いてか、せっ、逃れられない。在下を立つ。いやいや、おっと、え、やっ、花火見に行き、いや、立ち、やっ、うわ、総流水泳と神里流水泳、え、各ご助力を。大人しゅうて。世界は謎だらけだね。よろしくお願いいたします。お友達が増えたで。It's time to go ahead and work on the main story.
This is our featured portion of Day 12 of the Fontaine Files. It's an obvious story. But scene dialogue will be in Japanese. Enjoy. それにパイモン、この声はナビア。まさかこんなとこで会えるなんてね。今日はどんな予定なの？そっちはどうなんだ？今もポア村長再建のために忙しくしてるのか？再建の方はもうほとんど終わってるんだけど、まだちょっと仕事が残っててね。だから最近はずっとポア村長とこっちを行ったり来たりしてるの。必要な材料を注文したり、工事のスケジュールを確認したり、保証条件について被災者と話し合ったり。そうね、フォンテーヌ邸から被災者への救済金は支払われたけど、ポア村長の管理者としてスピナディロースらも責任を担うべきだと思って。まだ私たちも懐が寂しいから、保証については書面で約束して後から給付する形にしかできないけど、それでもとにかく態度で示さないとスピナディロースらを信頼してもらえなくなっちゃうでしょ。さすがボス、責任感が強いな。でもそしたらめちゃくちゃ忙しいんじゃないのか。そうなんだよね、毎回町に来るたびやることだらけでさ、しょっちゅう何かを忘れちゃうの。だから今回はこっちに来る前にマルシラックに習ってやることをメモってきたんだ。そしたらやるべきことがすぐわかるでしょ。それでマルシラックは省略して書いてたから、私も自分なりの省略法を作ってみたんだけどさ、街であれこれしてる間に何が何だかわからなくなっちゃった。ナビアらしいな。一体どんな風に書いたんだ？ん？見てみる？どれどれ？おい！文字が全然ないじゃないか！これは、木の棒の海藻巻きで、こっちは豚の箱詰めか？違う違う！こっちは前回出荷した漁獲の報酬残金を確認することで、こっちは町で新しく出たバーガーを食べに行くってことよ。ブラッ、そんなのどう考えたってわかんないよ。アドバイスありがとう。まあ一回ミスったからもう大丈夫なはず。どんなに省略しても書いた本人ならわかるでしょって思ってたんだけど、そうじゃなかったみたいね。次からはミスらないだろう。とにかくほとんどの用事は済ませたの。まだ 2,3 個わからない記号が残ってるけど、多分そこまで重要なことじゃないと思うから、帰って思い出したらまた来ればいいや。じゃあ今からポア村長に戻るのか？うん。あ、そうだ、ちょうど再建の話もしてたし、あんたたちも見に来ない？どうせ別に予定はないんでしょ。船だからサクッと行けるよ。別にいいけどちょっと急だな。お前はどう思う？それじゃあ行きましょう、船着き場へ。おう、オイラ知ってるぞ。クレメンタイン船で行くんだろ。ああ、うんうん、純粋船はポア村長の近くには止まらないから、スピナディロースらの船で行くの。Oh, shit. Here we go again. うん、ついてきて。案内してあげる。エンジニアが定期点検をやってるとこ。問題なければ出発できるよ。前からずっと聞きたかったんだけどさ、
純粋戦の3つのコースって全部お前の家族の名前がついてるよな。そうよ、カオレスとナビアは言うまでもないよね。クレメンタインはママの名前なの。お前んちのものならなんでポア村長に泊まるコースがないんだ。家に帰るのにも専用の船に乗らないといけないなんて面倒じゃないか。それについてはスピナディロースらは商売でポア村長を通らないから、わざわざそっちにポートを作る必要がなかったんだって前に聞いたけど、それにしてもちょっとおかしいよね。そんなに大規模な工事をしたんだから、ポア村長行きの線を作ったってよかったじゃないって思うし。だよな、だってあんなに便利なんだぞ。でも現状はこうなんだよね。パパが何を考えてたのかたまによくわからなくなるよ。ふん、あの人他人の意見に耳を傾けるタイプじゃなかったのよ。すっごく頑固だったんだから。パパの決めたことは変えられっこないって。スピナディロースらの他のメンバーは提案する権利しかなかったみたいよ。ママも含めてね。へえ、だからお前も昔は仲が良くなかったんだな。うん、かばえる理由なんてなかったもん。ほんと強情だったな。ボス、船の点検が終わりました。いつでも出発できます。よし、それじゃあ行きましょう。じゃじゃーん。着くまでしばらくかかるからおしゃべりを続けましょう。そういや、お前のママはどんな人だったんだ。じゃじゃーん。なんとなく聞いただけだぞ。お前を産んだ時難産で死んだって言ってたし、印象なんかないよな。いいのいいの、ママの話はいろいろ聞かせてもらったから。みんな言うんだよ、私とママはきっと気が合ったって。ママはすごく前向きでユーモアのある人で、仏頂面のパパとは正反対だったそうよ。だからこそお互いの短所を補い合えたのね。片方はビジネス担当で組織を大きくする、もう一方は内部の人間関係を保つ。スピナディロースらはそうやって大きくなってきたんだって。仲のいい夫婦ってだけじゃなくて仲間だったんだな。うん、まあこれも人から聞いただけだから、やっぱりママを完全にイメージするのは難しいけどね。クレメンタイン戦を見るたびに、ママが生きてたらスピナディロースらもポア村長ももっと違う感じになってただろうなって思うよ。シルバはさ、名前はある種の刻印で、無感情なものにさえ新しい意味を与えるんだって言ってた。ピポ？それってまさにこういうことよね。最近ね、水にこれほど豊かな感情が溶けてる理由が少しずつ分かってきたの。海を見るのも好きになったよ。大事な人も思い出も海に溶けていったけど、それでも歩みを止めることはできなかった。でも彼らは確かにこの人生に存在して前に進む理由と原動力を与えてくれた。まあね。じゃじゃーん。やっぱちょっとこの日々にはなれないや。でも前向きでいないとでしょ。私もパパもママもいろんな困難を乗り越えてきた。私は会長なんだから絶対落ち込んでなんかいられないの。さあ着いたよ。今のポア村長を案内してあげるね。ナビアのやつ大丈夫か。そっか、
あれだけ大変な目にあったのに、本当によくやってるよな。ボス、お帰りなさい。旅人さんにパイモンさん、またポワ村長に来てくださったのですね。歓迎しますよ。久しぶりだな、フローレット。今はお前がナビアの面倒を見てるのか。面倒だなんて、別に一人でちゃんとやっていけるよ。付き添いはしばらくいらないの。まあ、前までマルシラックが担当してた仕事の一部は確かにフローレントが引き継いでくれてるけどね。手伝ってくれる人がいるとすごく助かるよ。お褒めに預かり光栄です。ご覧の通り、最近はボスを手伝い、フォア村長再建のために動いてます。マルシラックさんは本当に有能な人で、スピナディロースラではとても尊敬されてました。私なんかまだまだですよ。はいはい、他人行儀の挨拶はそこまでにして。気を使うような間柄でもないでしょ。私のことを待ってたみたいだけど、もしかして彫像の件で何か進展があった？そうなのです。先ほど職人に連絡したのですが、彫像の造形がまだ決まっていないので、先方も素材のサイズを決められないようで。彫像？うん、実は私たち、パパとママがスピナディロースらとポア村長のために貢献してくれたことを記念して、彫像を作りたいなって思ってるの。パパはこないだまでずっと不義のカーレスなんて汚名を着せられてたから、罪人のために彫像を作るってなると論争につながりかねなかった。でも今はそんな汚名も注いだし、ポア村長もちょうど再建中だから最高のタイミングだと思うの。彫像の制作資金はカーレスさんとクレメンタインさんへの感謝を込めて、町の人たちが寄付してくださったんです。私？私はただの現会長だもん。メンバーには毎日迷惑ばっかりかけてるしね。自分の彫像が欲しかったら、少なくともあと数十年は努力しなくちゃダメでしょ。謙虚すぎるぞ。お前だってフォンテーヌを危機から救った仲間だろ。ええ、私もボスの彫像があってもいいと思います。それ以上褒められたら本気にしちゃうよなんてね。そこまで厚かましくないって。少なくともパパと肩を並べられるくらいになるまで待っててよ。ありがとう。まだ心の準備がね。フローレント、とにかく今は彫像のデザインをしなくちゃいけない。そうでしょ。ええ、カーレスさんとクレメンタインさんのポーズが決まらないことには職人も素材を用意できませんからね。ただポーズについてまだしっかり検討したことがなかったので、まずは私がいくつか選出してまいります。ボスには案をご覧いただき。そんなのいい、今この場で決めちゃいましょう。ほら、ついてきて。言ったでしょ、ポーズを決めるって。あんたがカーレスで、私がクレメンタインね。さあ。それはちょっと。パイモンもさっき船で言ってたでしょ、カーレスとクレメンタインは仲のいい仲間だったって。私と旅人だって最高の相棒じゃない。フローレント、写真を撮ってちょうだい。かしこまりました、ボス。写真機を撮ってきます。ね、何かいい案ない？実は
この前もフローレントとちょっと話してたんだけど、どれもなんか普通だなって思って、多分私の中で二人のイメージが凝り固まっちゃってるのかも。だからあんたの想像力を借りて新しい案が生み出せないかと思って。準備ができましたよ。いつでも始めていただいて構いません。遠くを眺めるって船の上から遠くを眺めるみたいな感じ？じゃあこんなのは？おお、船長と船員って感じの雰囲気が出てるぞ。愛しいクレメンタインよ、あそこを見ろ。あの島の木々にモラがいっぱい生えているぞ。しかし、じゃじゃん、絵面に少し違和感があるような。カーレスさんはもう少し背が高かったので。ああ、わかった。じゃあ解雇しましょう。おお、なかなかいいんじゃないか。じゃじゃ、この彫像は船に置くのにぴったしだと思うぜ。違う違う、彫像は街中に置くの。船に置いたらあんまり見れる人がいないでしょ。街に置くとなると、このポーズの表現したいものは伝わりにくくなってしまいますね。じゃあもうちょっと考えようぜ。楽しそうなポーズ？ジョークを聞いた時に撮る反応みたいな感じ？じゃじゃん。写真を撮るタイミングがいまいちつかみにくいですね。これじゃあなんで笑ってるのか全然わからないんじゃないか？ええ、彫刻する難易度もかなり高そうですしね。じゃあ一人がジョークを言ってもう一人が笑うってのはどうだ？じゃじゃん。やっぱそれも大して変わらないよな。別おごそかっていうと、あ、わかった。こんなのはどう？スピナディロースらが最も輝いていた頃を思い出させてくれるポーズですね。ピポ？でもなんかクレメンタインのポーズがちょっと豪快すぎないか？そういう感じのやつじゃなかったんだろう？これじゃこの人こそがスピナディロースらの裏のボスなんじゃって疑われちゃいそうだぜ。確かに以前どこかの古新聞がそのような記事を出していましたが、その後何かしらの方法で記者ごと消されましたね。ただの例え話だ。オイラは聞いたくないぞ。じゃじゃん。スピナディロースに言った一件は記者にペンネームを変えてもらっただけよ。でもこのポーズは確かに二人のイメージをうまく表せてないかも。他の案をもうちょっと考えてみましょう。じゃじゃん。ピポ？はぁ、いくつかやってみたけどどれもなんか微妙だったな。オイラもう思いつかないぞ。気にしないで、写真に残したし、少なくともいい記念になったよ。今のポーズは予備案にさせてもらうね。ああ、旅人と一緒に写真を撮るって分かってたら衣装や小道具を揃えておいたのにな。あ、衣装といえば街でやらなきゃいけないこと思い出した。アデルって子のことを覚えてる？覚えてるぜ。カーレスの事件を調査してた時に会った女の子だよな。そうそう、その子。あの後ね、やっと話してくれるようになって、スピナディロースらに入りたいって言ってくれたんだ。私はもちろんいいよって答えた。でも子供は入れてあげられないから大人になってからねって言ったら、あの子にごまかしてるって思われちゃった。それでどうすれば信じてもらえるか考えて、いいことを思いついたの。
スピナディロースらの制服を作ってあげるのよ。でも結局街でドタバタしてる間に衣装のことをすっかり忘れちゃってた。はあ、割と大事なことだったのに。ご心配なく、ボス。今すぐ人を手配して取りに行かせます。彫像の方ももっと案が必要ね。そっちもお願い。初めからこうすればよかったじゃないか。まあそれもそうか、記念って意味ではよかったよな。ナビア、フローレント、じゃじゃーん、戻ってきたぜ。どうだ、驚いただろう。え、君は。ピポンコホルタ、メロピデ要塞から戻ってきたの。ああ、やっとな。俺は自分が思ってたよりもずっとしぶとかったみたいだぜ。出てすぐこっちに向かってきたんだ。大げさじゃなく、町から魚の匂いが漂ってくるのが分かったな。どんだけメリッサの焼いた魚が恋しかったか分かるか。あっちじゃ毎日恋焦がれてたぜ。戻ってこれてよかった。相変わらず元気だな。そいつは。紹介するよ。彼もスピナディロースらのメンバーで、コルタっていうの。前に有罪判決を受けてメロピデ要塞送りになっちゃって、今思えばこれもカブリエール紹介、つまりマーセルの陰謀だったんだよね。ん？待て待て、マーセルさんが何だって？原始大海の水事件をまだ知らないのかい？フォンテーヌの水位が上がってなぜかまた下がったっつうことは知ってるが、それだけだと思ってたから詳細はまだ。まさかマーセルさんと何か関係があったのか？最初から説明してあげた方がいいみたいね。事件の間、ポア村長でもいろんなことが起こってしまったの。まずはこっちの二人を紹介するね。この二人は私と一緒に数えきれないくらいの困難を乗り越えてくれた最高の相棒で、スピナディロースらが熱い信頼を寄せてる助っ人よ。おう、よろしくな。俺の知ってる限りじゃナビアがこんな風に誰かを褒めたことなんてないぜ。お前らやるな。ひひ、確かにオイラたちがすごいのは事実だけど、ナビアに会う前からずっとすごかったんだぞ。そこは突っ込むところだろう。愉快愉快、スピナディロースらは面白いやつにはこと書かねえな。そうだ、マルシロックとシルバーはあいつらいつもそばにくっついてたじゃないか。それはたくさんのことが起こったんだ、コルタ。見ての通り、ポア村長は記憶の中の様子とは違うだろう。私を守るために二人は命を落としたの。じゃじゃーん。俺を驚かせようと悪い冗談を言ってるんだよな。何も知らないからってわざと怖い話で脅かそうとしてるんだろ。ごめんなさい。二人だけじゃなくて、たくさんの人が。メリッサも災いで帰らぬ人になった。マルシラックや、じゃじゃーん、メリッサが死んだ。あいつらが死んだのか。ピポ、マルシラック、あいつにはサプライズをやろうと思ってたんだぞ。その元気出せよ。コルターはマルシラックさんとは長年の親友だったんです。会の設立当初から様々な任務を共に遂行してきたのだから、無理もない。その場所を変えましょう。何があったか一から教えるから。ちょっと重い話になっちゃうけどね。わかった。
ることを見つけないと。信じられない。そんなことが全部実際に起きたことだってのか。世の中どうかしてるぜ。私もマルシラックの死がすごく悲しいよ。マーセルの血も涙もない所業だって憎かった。てっきりマーセルさんは永遠にスピナディローソラの味方だとばかり。だってあの人の全てはうちの会が与えたようなもんだったじゃねえか。なのにまさかお前の命まで狙ってその狂った研究に使おうとしてたなんてな。安心してくれ。すでにカブリエル商会は解散したし、ロシも根こそぎにされた。長く続いた茶番はようやく終幕を迎えたんだ。本当か？マーセルがずっと裏切るつもりだったんならきっと裏でロムーフとも接触してたと思うぜ。ロムーフって誰だ？私も聞いたことない名前だけど。フローレントなら知ってるはずだ。あの頃純水船を建設するにあたってスピナディローソラ内部では大きな分裂があったんだ。あの頃ロムーフを筆頭とするメンバーの一部は純水船のレール工事に財力を費やすより町の整備を優先するべきだと考えてた。でもカーレスさんは政府やフォンテーヌ科学院と協力できる機会は得難いもので、各方面との関係をより強固なものにするチャンスだと言った。純水船はスピナディローソラに商業的な収益だけじゃなく民衆からの名声ももたらしてくれるものだから、長い目で見てこの工事はかなり割のいいものだってな。だが結局双方の意見は一致しなかった。ロムーフは一部の奴らを連れてスピナディローソラを離れ、カーレスさんを敵視するようになった。はあ、パパらしいわね。想像できるわ。結局その強固になった関係性はあの方が冤罪を被った時何の役にも立ちませんでしたけどね。はあ、まあそれがボスの独断専行の代償だったんだろうな。オイラも気になるぞ。そんなに気が強かったんならカーレスはよくスピナディローソラのやつと喧嘩になったんじゃないか。ああ、日常茶飯事だったさ。でもなナビア、いや今はお前をボスって呼ぶべきか。カーレスさんはずっとそんな風なわけじゃなかった。昔は俺たちの助言にも耳を傾けてたんだ。それにクレメンタインさんも俺たちの味方だったから大抵は穏やかに進んでた。でも純水船の件についてはクレメンタインさんも完全にカーレスさんと同意見だったんだ。そうだったの。でも私はロムーフたちの主張にも理がなかったとは言えないと思う。ちゃんと話し合うことはできなかったの？多分長年の恨みなのでしょう。この一件についてロムーフたちはうがった見方をしてました。彼らはクレメンタインさんは妊娠してから中立的な立場を失ったのだと考えていたのですよ。それで裏切られたと感じたってこと？それって明らかに違うでしょう。ママは別に仲裁するためにいたわけじゃないでしょうし、ママにだって立場を表明する権利があったはずよ。ああ、でもあいつらの目には裏切りとして映った。そうして調停者を失ったことでスピナディローソラに希望を見出せなくなったんだ。その後クレメンタインさんが亡くなったことでカーレスさんは純水船の建設を彼女の意思だと考えた。それでさらに相談の余地はなくなっちまった。なるほどな。ロムーフの勢力はその後スピナディローソラとの決別を宣言しました。それから幾度かうちと衝突がありましたが、彼らの中には
過去の情など一切見えませんでした。きっと彼らの目に私たちはとっくに敵として映っていたのでしょう。ただ今のところは彼らがマーセルと通じ合っていたという証拠はありません。ああ、それにあいつらの組織の運営状況は芳しくなくて、もうずっと停滞状態だって聞いたな。だがまあ解散してない限りは相変わらず脅威だってのは確かさ。コルターの心配にも一理あるね。そのロムーフって人もマーセルもずっとパパのことを目の敵にしてたわけでしょ。マーセルの勢力はもう潰されたけど、ロムーフたちの動向は今もわからないままなんだよね。スピナディロースさんを憎んでいるんだったら、ポア村長が弱ってる今は動くには絶好のチャンスね。うん、確かに彼らを監視下に置くべきですね。今すぐ手配してきます。うん、お願いね。コルターも情報ありがとう。大したことじゃない、礼には及ばないぜ。ところでボス、今から時間はあるか？気分転換に付き合ってくれないかと思ってさ、いろいろ聞いて未だに心が落ち着かないんだ。こんなに突然別れが来るなんて本当に。それじゃあ一緒に街を回る？そしたら私もついでにアデルの衣装を取りに行けて、フローレントにお願いしなくてもよくなるしね。あんたたちも一緒に来てくれる？コルタ、いいよね？あ、ああ、俺はもちろん問題ないぜ。じゃあ行こうぜ。その方が有意義に過ごせそうだしな。やっぱりあんたって最高の相棒ね。さあ、行きましょう。たまには歩くのも悪くないでしょ。小旅行だと思ってさ。向こうに着いたら数日泊まってから帰ってもいいね。俺も久しくこの道を歩いてなかったな。休みましょう。気分転換なんだし、目的地のことはあんまり気にしない方がいいよね。俺もいい年だからか、やっぱ昔のようにはいかないな。ま、幸いメロピデ要塞にいた頃は作業のおかげで体を鍛えられたが。お前結構すごいと思うぞ。だっておいらたちについてこれたんだからな。純粋船がなかった頃は貨物を持ったまま北へ行って、そこからは船に乗ってフォンテーヌ邸まで行く必要があったんだ。この道をマルシラックと幾度歩いたか。疲れたら芝生に寝っ転がって、腹が減ったら水辺で魚を釣って食べたな。あの頃スピナディロースらは順風満帆で、どんな奴も大儲けをするチャンスがあったし、カーレスさんも太っ腹で、俺たちも自然にやる気がみなぎってた。じゃじゃーん。いつの間にか純粋船ができて、この道も寂しくなったな。ピポ？はあ、分かってる。ただちょっと懐かしくなっただけさ。
もう少しここにいましょうよ。スイーツは食べたくない？あ、ナビアが作ったマカロンか。おいらずっと食べたかったんだ。そうよ、そろそろ食べたくなる頃かなって。待ってね、材料が足りるか確認してみる。マルシラックとシルバが用意してくれたものだけどね。うん、オーブンは問題ないね。材料は小麦粉と砂糖がない。一番重要な材料なのに。本当に？わざわざ悪いね。毎回タダで食べさせてもらうわけにはいかないしな。オイラたちも野外で料理をするから、こいつなら材料を持ってると思うぜ。本当？よかった。それじゃあお願いするよ。スイートフラワーと小麦があればなんとかなるから。じゃあ俺は箱がないか探してこよう。簡易的なテーブルと椅子になるだろう。そうね。じゃあ私はオーブンの用意を。これで役割分担はバッチリね。どう？スイートフラワーと小麦は見つかった？いい感じ。あとは私に任せてちょうだい。お前の料理の腕は相変わらずだな。見た目も味も最高のマカロンだぜ。ボスの菓子作りの腕は昔からスピナディローソラでも評判でな。才能があるのは周知の事実だ。ただの趣味よ。褒められるほどのものじゃないって。そういえばお前らはボスから深く信頼されてるし、いつもボスのそばにいるみたいだが、スピナディローソラに入る気はないのか。へへへ、あからさますぎたか。向いてると思うんだがな。一緒にいたのはたまたまよ。私も長い間二人には会ってなかったんだから。冒険者はずっと同じ場所にとどまることはない。スピナディローソラの肩書きなんて旅人たちには束縛になっちゃうよ。それに私たちはたくさんの冒険を一緒に経験してきたんだもん。たとえ離れ離れになっても心はつながってるわ。たとえ遠くにいたってオイラはこのマカロンのことを忘れないぜ。じゃじゃーん。なるほど、二人に会えたのはすごい縁だったってわけか。そんじゃ俺もこの出会いをもっと大切にしないとな。それじゃ水で乾杯しましょう。乾杯。っておい、何してるんだ。ほら乾杯するぞ。あんたたちの旅が順調に行くこと、スピナディロースらが発展すること、私たちの友情が永遠に続くことを祈って。片付け終わり。じゃ進みましょう。アデルの未来の制服は町の知り合いに頼んであるの。取りに行かなくちゃ。Gonna go ahead and take a commercial break, and then on the other side we're gonna go ahead and resume this story. This is day 14. Fontaine Falls, Genshin Misadventures on twitch.tv/homohomo2093. Don't go anywhere, we'll be right back.
And we're back! Genshin Misadventures on twitch.tv/homohome203. Now heading to the second quest of this Navi story. This is day 12 of the Fontaine Files. And Farina is taking over for Lumine. Enjoy. ソラのお嬢様が来てくれなくちゃ、こんのしょぼいお店はすぐおしまいですよ。お前はコネも手段もたっぷり持ってるだろうが。じゃじゃーん。そんな冗談誰も信じないぞ。ピポ。でもってこの人はもうボスだぜ。あら失礼しました、つい癖で。今日は完成品を取りにいらしたんですか。そうなの、さっきもフォンテーヌ邸に来てたんだけど忘れちゃってたから。まあこんな些細なこと部下に任せても全然問題ないでしょうに。お嬢様が直々に来てくださるなんて。ナビアはいつも大げさだからな。大げさなんかじゃないよ、気分転換だって旅の重要な目的なんだから。新しい旅ほど癒されることはないでしょ。ボスの言う通りだ、少なくとも一人で落ち込むよりずっといい。少々お待ちくださいね、今すぐ取ってまいりますので。そういえばアデルはなんでスピナディロースラに入ろうと思ったんだ。具体的な理由はうまく言えなかったんだけどね、ただ私のことが好きだからって。あの一件の後だいぶ明るくなったんだよ。多分お父さんが期待を裏切るような人じゃなかったってことがやっと分かったからかしら。あの子ね、私のパパが怖かったからスピナディロースらはみんな怖い人ばかりなんだと思ってたって言ってた。でも今のスピナディロースらの雰囲気は変わったでしょ。それでやっと私と話す勇気が出て自分のことを分かってもらえるって思えるようになったみたい。うん、そうかもね。私は真相を探る中であの子を助けることになった。アデルも他の人が手を差し伸べてくるのをただじっと待ってるんじゃなくて、私みたいに自分から他の人を助けたいって言ってたよ。優秀なスピナディロースラのメンバーになれそうだな。私もそう思う。でもまずはあの子が健康に成長できる環境を作らないとね。選択は大きくなったあの子自身に託すことにする。あれ、どうしたんだ。おい、ピコ。わかった、私も見てくるわ。コルタ、衣装をお願い。分かった。やっぱり誰かいるぞ、上に上がったみたいだ。この、待ちなさい。面倒な奴らだな。まともな喋り方ができるようにちょっとしつけてあげないといけないかしら。野郎ども、回りくどいのはなしだ、やっちまえ。気をつけなさい。
おとなしく白状なさい。あんたらは何者で、どうして私たちの後をつけてたの？黙ってたらごまかせると思ったら大間違いだぞ。ボス、どうだった？怪我はないか？この程度の敵が私たちをどうこうできるはずないでしょ。はい、グズグズしてないで早く白状なさい。出立艇が来ちゃったら相談の余地もなくなるんだからね。俺たちは恨みを晴らすためにスピナディロースらを狙っていた。だがバレた上に負けちまった以上文句を言うつもりはない。恨みって、まさかあんたたちは例のロムーフって人の手下なの？なんだ、知ってんのかよ。だったら俺らの恨みの理由は分かってるはずだ。そうだぜ、今のお前らに勝ち目なんじゃない。酒を飲んだ後、偶然街でナビアを見かけたんだ。で、ムカついたからちょっかいを出してやろうと思った。結局、逆に捕まっちまったってこった。なかなか鋭いじゃねえか。だがそれがどうした？俺らは何もしなかったし、そもそもできるほどの実力もなかった。ただあんたらのことが気に食わなくてしまよっただけさ。聞いて、カーレスは死んだ。スピナディロースらとの間で過去に何があったとしても、これからのことは新しい始まりにしたいの。私はスピナディロースらの現会長よ。あんたたちのボスがもし何か文句があるって言うなら直接話をしに来てよ。今回の一件についてはとやかく言わないでおく。これも私の心の表明よ。ああ、悪いな。今の言葉ボスに伝えとく。でも今後も似たようなことをしようとしたら、ううん、似たようなことを考えでもしたら、今度こそ絶対に見逃したりしないから。分かった？分かった分かった。おい、行くぞ。見逃して本当にいいのか、ナビア？パパが残した対立関係を丸ごと受け継ぐつもりなんかないもん。それに純粋戦のことについてもパパのやり方が完全に正しかったとは思ってない。相手に座ってお話ししてくれる気があるなら、私も喜んでテーブルに着くよ。いろんなことの新しい1ページを刻む時だと思うから。俺もボスのやり方に賛成だ。暴力をもって暴力を制すなんてのはかなり原始的なやり方だし、スピナディロースらの哲学って観点から見ても美的センスが皆無だからな。うん、最近は向こうの状況も芳しくないから大した騒ぎは起こせないはずってコルターも言ってたしね。今はまさに面と向かって話し合ってみる絶好のチャンスなのかも。でもやっぱりロムーフの動向には気をつけといた方が良さそうね。もしこっちの警告を無視されちゃったら、やっぱり最後には戦闘になっちゃうと思うから。そうだな、あいつらだいぶスピナディロースらのことを嫌ってたみたいだもんな。そんなことにならなければいいんだがな。縁が切れたと言っても昔は家族同然だったんだ。そうね、あんたの言う通り。とにかくひとまず解決ってことで、しばらく厄介なことは考えないでおきましょう。さて、今日はもう遅いし、サンドル川で一晩休んで明日戻ろっか。後でフローレントに手紙を届けるよう手配しとくよ。今日の出来事を伝えて、ポア村長周辺に危険や不審者が迫ってないか注意してもらわなくちゃ。またサンドル川に泊まるのか？あそこって枕から水草の匂いがするんだよな。仕方ないでしょ、日差しも入ってこない水辺なんだから。ま、ポア村長も似たようなものだし、
私はとっくに慣れてるけど、夜になったら店で焼き魚を食べながら飲み物を飲んで船歌を聴けるっていうのもそれはそれでいいと思わない？確かに。おいら心を動かされちゃったぜ。早く行こう。おいらも一緒に歌いたいぞ。親しみを感じるようになってきたぜ。スピナディロースらのフォンテーヌ邸での拠点がパレメルモニアみたいに豪華な場所だったらむしろ合わないって思っちゃいそうだぞ。確かにそうだね。私も同意見。でもパパはね、スピナディロースらが発展していった暁にはポア村長もフォンテーヌ邸に負けないくらいの大都市になれるって、そんなビジョンを描いてたんだよ。大きな野望を持ってたから目先のことも過去のこともあんまり考えなかったの。だからこそ一般人とは違う特別な資質もいろいろあったんでしょうね。それもまた一部の奴らがカーレスさんを尊敬しつつ恨んだ理由でもあるけどな。よし、あんたたちは先に店に行って待っててくれる？私は中で少し準備をしてくるよ。ついでにあんたたちの部屋を整えてもらうよう手配するね。部屋は前回と同じよ、覚えてる？うん、まあ部屋は多くないしな。ああ、ここが貧乏臭いって言いたいのね。この今すぐあんたの枕に水草をいっぱい仕込んできてやるから。ごめんごめんって、そんなことされたら本当に眠れなくなっちゃうぞ。冗談冗談。じゃあ先に行ってて。これで俺は聖堂に残ってくれたって。実はまだ入荷できてないのか。何かあったら直接言ってくれ。何でも解決してやる。寝た？まだ起きてるよね。ううん、ただせっかく素敵な夜だからこのまま終わるなんてもったいないなと思って。そう思わない？ってことで釣りに行かない？道具は揃えてあるからさ。晩ご飯の前に言ってた準備ってこれのことだったんだな。すぐ行くから待っててくれ。邪魔しちゃった。それでこそ私の相棒だね。さ、早く釣りに行きましょう。こんなの釣りって言えるか？え？ダメなの？
こういう釣り竿、ポア村長じゃよくあるけど。釣りって、その…こう、精神を集中させて浮きを見つめながら針に食いつくタイミングを見計らって釣り上げる瞬間を楽しむものなんじゃないのか。それも確かに一つの楽しみ方だよね。相棒、あんたはどう思う？じゃあ次は普通の釣り竿を使ってどっちがたくさん釣れるか勝負しましょう。それよりナビア、なんでお前はこんなに元気いっぱいなんだよ。こんな遅い時間、おいらでさえ眠くなってきてるぞ。生まれつきってところかな。それだけか。詳しく説明し始めたらもっと眠くなるかもよ。でもそうね、多分だけどスピナディロースらとママのおかげかも。パパはちっちゃい頃からずっと私に現実離れした期待を寄せてた。パパと同じようになってほしいって。押し付けられれば押し付けられるほど話を聞きたくなくなるんだよね。でもママの方はそうじゃなかった。私に対してママが望んだことは一つだけだったんだって。それはね、私が楽しい日々を過ごしながら大人になれますようにってこと。スピナディロースらのメンバーたちはみんなママの考えを尊重してるから、私がどれだけはしゃいでも甘やかしてくれるの。想像できる？私が何かやらかすとね、マルシラックとシルバも含めたみんなが2列にずらっと並んで、パパ一人だけが激怒するの。でもみんな黙りこくって何にも言わないでしょ。そしたらだんだん大した問題でもないことにずっと怒ってるパパの度量が小さく見えてくるの。それで最後にはパパも黙るしかなくなるってわけ。そんなこともあったのかよ。うん、思い返すとみんな本当に優しい人たちだったんだなって思うよ。小さい頃の私はやりたいことなら何でもやれるって思ってた。だって後始末をしてくれる人がいつもついててくれたんだからね。でもある時マルシラックが怪我をして、ついに原因は教えてくれなかった。でも私にはわかる。あれは私のせいだったんだってね。過ちの責任を負う人は必ず存在する。だから周りを大切にすればするほど過ちは犯せなくなるの。だって罰が下された時、みんなは身を挺して代償を支払おうとしてくれるんだもん。ごめん、ごめんね。こんな話持ち出すべきじゃなかったよね。今夜は悲しい話をしに来たわけじゃないんだし。とにかくスピナディロースらが今みたいな雰囲気になったのは絶対にパパじゃなくてママのおかげだと思う。これってもしかするとママからの愛を感じるための唯一の方法かもね。私ね、ママの優しさを受け継いでいきたい。だから昼に会った奴らを見逃してやったのか。そうね、過去の出来事から学んだ教訓ってやつかな。少なくとも独りよがりにはなりたくないの。あれ、見て、浮きが動いてる。でもなんで釣り竿が糸を引いてくれないんだ。多分パーツの不具合じゃないかな。こんな釣り竿を組み立てるのは初めてだったから。逃がさないで、捕まえるのよ、早く。おいらもやるのか。じゃじゃーん。お前
これ以上時間を無駄にできないぞ。ボスの忍耐にも限界がある。明日になったら即行動だ。あんたは勝手にすりゃいい。自動釣り竿が動かなかったのもパーツが一つ足りなかったせいだったから、そう考えてみるとお互いフェアだったってことになるかも。欠けてたものの数ってことで言えば確かにそうかもしれないけど、ノエラもうこれ以上起きてられないぞ。じゃじゃーん。じゃあさっさと休もっか。今日は楽しかったよ。ピポ？うん、また明日。じゃじゃーん。ピポ？どうだった？昨日はよく眠れた？人手と一緒にダンスパーティーで踊る夢を見たぜ。じゃじゃーん。人手が多くてなかなか楽しかったぞ。お前なかなかユーモアセンスがあるんだな。ほら面白いって思ってくれる人だっているぞ。さて行こっか。帰りは私が手配するから船でポア村長まで帰りましょう。アデルもきっとあんたたちに会いたがってるはずよ。お前が用意したプレゼント気に入ってくれるといいな。うん、喜んでくれたら何よりなんだけどね。泳ぐ魚でさえ進む先を決められるように、生きとし生ける者の意志は全て尊重されるべきです。あんたにプレゼントを買ってきたよ。わあ、ボス、ありがとう。何言ってるの、この子ったら。ナビアお姉ちゃん、でしょ。いいの、いいの。それとね、プレゼントだけじゃなくてサプライズもあるんだから。ほら、久しぶりだな。あなたたちだったのね、お久しぶり。その説は本当にありがとう。フォンテーヌ全土を救ってくれたって聞いてるわよ。本当に大英雄ね。本当にすごいよ。こんなにすごい人とお友達になれたナビアお姉ちゃんもすごい。この中何が入ってるの？開けてもいい？もちろん。あ、これスピナディロースらの制服だ。私にくれるの？でもサイズが大きすぎて着れないよ。
未来のあんたへのプレゼントだよ。この前スピナディロースらに入りたいって言ってたでしょ。そう言ってくれて本当に嬉しかったからさ。でもスピナディロースらはみんなの安全を守らなくちゃいけないから、メンバーはいろんな危ないことに出くわすことになる。あんたはまだ小さいし、あんたのママにも心配はかけられない。だからこの間は大きくなったらまたおいでってことであんたを断ったので、この服はその約束の証よ。そうだったんだ。うん、わかった。ナビアお姉ちゃんありがとう。頑張って早く大きくなるからね。大きくなることは頑張るものじゃないぜ。辛抱強く待つことだ。娘のことを気にかけてくれて本当にありがとう。スピナディロースらがいつも面倒を見てくれているおかげで、私たち親子はかけがえのない人を亡くしてもなおぬくもりと安心感に包まれていられる。遠慮しないでよ。スピナディロースらに所属してるかどうかに関係なく、ポア村長にいる限りはみんな家族なんだからさ。ボス！フローレント、どうしたの？大変です。ロムーフの仲間たちがポア村長の付近に集まってきています。爆弾を持ち運んでいるようで。爆弾？一体何をするつもりなの？かなり前から準備していたものと思われます。昨日ボスからの手紙を受け取って間もなくメンバーと共に調査に取り掛かりました。ですがロムーフたちも情報を得ていたようで、全員がすでに拠点を撤退してしまっていました。後を追ってみたところ、まさかポア村長にたどり着くとは。もしかして昨日フォンテーヌ邸で衝突したせいで警戒させちゃったか？座ってお話ししてくれるつもりなんて相手には1ミリもないみたいだな。こうなると知ってれば全員を出立邸に引き渡してたのに。ごめん、私が甘かったみたい。でも今さらうじうじ反省してたってしょうがないよね。フローレント、そいつらは爆弾をどこに仕掛けたの？ポア村長の東側の丘に、クレメンタイン船の近くです。まさかクレメンタイン船を爆破するつもり？その可能性が高いな。ロムーフの連中はスピナディロースらとパパを憎んでるし、そもそも彼らの仲を引き裂いたのも純粋戦だったわけだもんね。クレメンタイン船を爆破なんてしたら、無数の瓦礫が丘を転がってポア村長に降ってきちゃう。あいつらおかしいぞ。だってここには一般人だってまだたくさんいるんだろ。ええ、長い時間をかけて復讐の計画を立てていたなら、あいつらも今回のチャンスを見逃すわけにはいかないはず。今すぐ住民を避難させるのよ。岩窟の入り口から離れて転がり落ちてくる岩に引かれないよう気をつけてって周知しないと。船の上に避難させましょう。あそこが一番安全なはずです。相棒、クレメンタイン船を任せていいかな？起爆を許せばポア村長にいる人たちだけじゃなく、運転中の純粋船だって巻き込まれちゃう。まずは奴らの強行を止めるのよ。その後でまとめてケリをつけてやる。オイラたちに任せろ。ナビア、お前たちも気をつけろよな。行こう、フローレント、コルタ、こっちも早速動かなきゃ。コラリーさん、あんたも早くアレルを連れて船へ。ボス、危ない！何をする気だ、コルタ！邪魔な奴がやっといなくなったと思ったら、今度はお前に邪魔されるとはな。まさか、陽動作戦？コルタ、あんたもロムーフの一味だったわけ？そういうことだったのね。連中の企みをとっくに知ってたからこそ、わざと近頃の状況が芳しくないっていう偽の情報を吹き込んで、こっちの警戒を緩めようとしたんでしょう。ちょっと正しくないところがあるな。奴らと俺の立場は確かに似てるが、
ああいう過激なやり方には賛成しない。俺が憎んでるのはナビア。お前一人だからな。こっちへ、気をつけて。ロムーフは約束してくれた。ナビアさえ始末すりゃポア村長には手を出さないと。だがお前は始終あの邪魔者と一緒にいて手を出すチャンスは訪れなかった。そんで見ての通り、ロムーフは待ちきれなくなったのさ。もともとは俺だってここにいる必要はなかったんだけどな。たとえこのクソったれの土地に埋もれる羽目になっても、俺はこの手でお前を殺したいんだ。なぜ？なぜかって、何にも知っちゃいないからそんなアホな質問ができるわけだ。お前は昔のスピナデロースらがどれだけ輝いていたか知らない。ポア村長が最も栄えていたあの時期を経験したこともない。だが俺は違う。俺はこの目で見ていた。それなのに全てが消えていくのを黙って見ていることしかできなかった。全部貴様のせいだナビア。クレメンタインさんはお前のせいで死んだ。カーレスさんが死んだのもお前のせいだ。マルシラックとシルバもお前のせいで死んだんだ。それ以外にもあれだけの人間がお前のせいで死んだ。つまり何も知らないというふうに振る舞っていたのも初めから私たちを騙すためだったわけだ。ああ、要塞から出た時点でマルシラックの奴が死んだってことは知ってたさ。お前らにこの気持ちがわかるか。あのクソみたいな水の下で俺は真剣に考えてたんだぜ。水の上に出れたらまずはマルシラックに謝りに行こうってな。昔純粋線のことで大喧嘩したからな。あいつの脳みそには忠義しか詰まってなくて、自分の思考能力ってやつを全く備えてねって俺は思ってたんだ。あれからあっという間に時は過ぎ、理解してやれるかもしれないと思ったところだったのに、スピナディロースらの栄光の時期を一緒に思い出せそうだと思った矢先に、あいつまでがお前のせいで死んだんだ。またお前だナビア。俺はかつて誰よりもスピナディロースらとポア村長を愛しく思ってた。だが今の俺の目に映るのは惨めな光景ばかりだ。美しいものは何もかもお前に滅ぼされちまった。ボス、こいつの話を聞く必要はありません。こんなものはデタラメ以外の何でもない。なあ、こういうふうに考えたことはあるか。周りの連中は実はさほどお前を気に入ってるわけじゃないってさ。こう考えたことは、お前が尊重してもらえたのはただ単にお前がカーレスとクレメンタインの子供だからであって、お前自身は何者でもないんだと。さらにこういうことを考えたことはあるか。ここの住民がポア村長に残ってるのはお前を思ってのことじゃない。ただ昔の思い出を手放したくなかっただけだってな。だって罰が下された時、みんなは身を挺して代償を支払おうとしてくれるんだもん。うん、思い返すとみんな本当に優しい人たちだったんだなって思うよ。本当に本当にただ優しいだけだった。勝手なこと言わないで。私はナビアお姉ちゃんのことが好き。お母さんだってそうだよ。うまく言葉にできないけど、好きなものは好きなんだから。マルシラックさんが生きていればきっと君に心から失望していただろう。スピナディロースらの歴史上で起こったあまたの不幸を全てボス一人のせいにするなんて。どけフローレント、お前には手を出したくない。引くつもりはない。構わず手を出すがいい。ボス、危険な状況です。もう迷っている暇はありませんよ。あんたの目から見たら今言ってたことが現実なのかもしれない。でも私はみんなからもらった愛はどれも真実だと思ってる。みんなからの愛は
どれも確実に私を助けてくれたから。だから私はこの事実を信じるよ。そんでスピナディロースらが私の心の中でどれだけ大きい存在なのか、あんたに思い知らせてあげる。堂々不意打ち、それよっ、打ち続けて。うんうん、いい感じ。せっ、やっほー、せっ、ほっほっ、堂々不意打ち、ファイヤー。ま、岩元素。フローレント、こっちは任せたよ。一刻も早く他のメンバーたちを集めて、町のみんなを避難させて、それからこっそり紛れ込んだコルターの仲間がいたら速やかに制圧するの。一般人に害を及ぼす隙を与えないで。私は危険に立ち向かってる相棒を見捨てるわけにはいかない。かしこまりました、ボス。今すぐに。じゃじゃーん。ナビア、本当に大丈夫かい？わからない。でも行かなくちゃ。じゃじゃーん。ピポ？なんとしてもクレメンタイン戦を守らないとな。早く行こうぜ。アクアロードを爆破したいんなら、奴らはきっと柱の近くに爆弾を仕掛けてるはずだ。じゃじゃーん、言ってるで。堪忍してよ。祭りの開始や。ソーランの遺骨、はっ、桜吹雪。こっからは任せて。ダ
不正義？うちの流儀じゃないね。ティエリーから聞いたが、今は敵対関係にあるとはいえ、昔はスピナディロースらの仲間だったそうだな。この件について直接協議して解決する気はあるか？あいつらと交わす言葉なんてないよ。恨みや怒りがあるからって、人々の安全を完全に無視するような連中がまともに会話できる思考回路を持ってるとは思えないもん。法律にのっとって相応の措置を取って。スピナリロースらからは何のコメントもないから。分かった。この度のご協力に感謝する。おかげで甚大な被害が出ずに済んだ。さあ撤収だ。奴らを全員連行しろ。やったな、ナミア。オイラたち守り通せたんだ。お前本当にすごかったぜ。そうね、本当間に合ってよかった。元素力を使いすぎたせいかも。私は平気だから気にしないで。普段ならこういう風に褒めたら絶対にドヤ顔で返してくるはずだろ。いつものナビアと違ってなんか変な感じだぞ。ボス、ポアソン町に潜伏していた者たちも全て捕らえました。出立艇に連れて行ってもらいます。今回ロムーフたちが総力を挙げてことに当たっていたおかげで一網打尽にすることができました。これからは頭を悩ませる必要はなくなるでしょう。そっか、そこは良かったね。コルタ、あんたの考え理解できないわけじゃない。失われたものは取り戻せないからこそより大切に見えるものよ。私はカーレスじゃないし、これからもカーレスになるつもりもない。あんたが愛するスピナディロースらとポア村長はもう二度と戻ってこないの。それでも私は考えを変えたりしない。これは最初からやり直すチャンスでもあるから。今後スピナディロースらは稼いだモラをポア村長の整備にもっとつぎ込むし、私も純粋線の路線を変える方向で動いてみるつもり。いつかポア村長のみんなも純粋線の恩恵を受けられるようにね。言いたいことはわかる。カーレスさんなら決してこんな風に話はしなかっただろうな。だがどうにもならないことがありすぎる。お前も俺もだ。あんたはもうスピナディロースらの一員じゃなくなったけど、あんたが再び自由を手にした日にもう一度ポア村長に帰ってくる気になったらこっちは歓迎するよ。ありがとう、ナビア。ボスはやはりお優しいですね。運には恵まれないけどね。ありがとう、クレメンタイン戦を守ってくれて。正直言うと私怖かったの。カーレス戦をいつ復活させられるかもわからないのに、この上クレメンタイン戦まで壊されちゃったらもう
どう向き合えばいいかわからない。名前はある種の刻印なの。毎日見えるクレメンタイン星を失えば、きっとまたママを失った気分になる。でも今もクレメンタイン星はちゃんとあそこにある。本当によかった。なあ、一体どうしちゃったんだよ。疲れてるっていうよりなんか落ち込んでるように見えるぞ。ボスには少し時間が必要ですね。うん、ありがとね。ちょっと手を貸してくれる？なんだか力が抜けちゃった。旅人、聞きたいことがあるの。じゃじゃーん。絶対本当の気持ちを答えてほしい。あんたは本心から私を相棒だと思ってくれてる？もちろん。そっか、よかった。そう言ってもらえて本当にほっとしたよ。調子はどうだ？休んでちょっとは元気になったか？うん、ちょっとはマシになった。でも多分あと1日か2日くらいは欲しいかも。ごめんね相棒、さっきは変な話をしちゃったけど気にしないでね。今までは私もそう思ってたよ。でも私って多分自分が思うほど強くないのかも。コルターがパパとママ、それからマルシラックとシルバのことに触れたでしょ。まさにあの人たちのおかげで私は今まで生き抜いてきたんだ。あの人たちは後悔してないのかな。私がこうして生きてることで一体誰が幸せになれたんだろう。そんなこと考えるなよナビア。お前は十分よくやってるぞ。他のやつのことなんか知らないけど、オイラもこいつも永遠にお前の味方だからな。こうなったらもうこれ以上隠しておくわけにはいきませんね。ボス、私も黙っていたことがあります。皆さんどうぞついてきてください。準備が整っている頃でしょう。私もうこれ以上の真相には耐えられそうにないよ。どうかご安心を。きっと嬉しいサプライズになると私が保証しますよ。揃ってどうしたの？これ何？
町の皆さんがボスのために用意したプレゼントですから、ちゃんと完成してからサプライズでお送りするつもりだったのですが、状況が状況ですし、ボスがこんなに落ち込んでいる姿は見たことがありませんからね。先にプレゼントのデザイン図だけをお持ちしました。私そんな目で見てわかるほどヤバかった？準備はいいですか？布をめくりますよ。うん。じゃじゃーん。これってパパとママ、それに私も。クレメンタインさんの姿は昔の写真や皆さんの印象を参考に描かれたものです。これってまさか前に言ってたあの彫像のやつじゃないか？ご明察。実は彫像のデザイン案はとっくに決まっていて、すでに制作していただいているところだったのです。ボスに悟られないようポーズ決定についてご相談した次第です。カーレスさんとクレメンタインさんだけじゃダメだろう。まだ若いのにロシのことといい、フォア村長再建のことといい、ボスの努力をわしらは全部分かっとるからな。彫像を建てるにふさわしいと思います。昔のことは知らないけど、今のスピナディロースラがいいとこだってことは私にも分かるよ。ナビアが言ってくれれば私たちも安心できるわ。皆さんがここに集まってくれたのはボスに伝えたいことがあるからです。私たちは過去の繁栄に夢を見たからではなく、ボスを信じているからこそここに残ったのですよ。オイラとこいつもそうだぞ。あんたたち本当にありがとう。みんなの好意無下にするわけにはいかないね。ほんと、とんでもないサプライズだよ。夢にも見なかった、ママの隣に立てる日が来るなんて。じゃじゃーん。じゃじゃーん。They just had to put in the Taylor Swift reference there. We knew they were going to add that. It was expected. This was day number 12 of the Fontaine Files on twitch.tv/homohomo2093. This was the designated non-spoiler street brought to you in living color by the Bedlam Baltic Avenue. BedlamVA.blogspot.com. We are going to be back at it in about a few days for part one of Roses and Muskets. We're heading back to the court. We're going to be, working on a special story involving, of course, Frigin de Fontaine, Aika Kamisato, Yamiya Naganohara, Cherus, Chori. All the gang's gonna be here. Don't miss it. If you like what you see in this broadcast, hit the follow button on Twitch player and subscribe button on YouTube under my channel ID, BongoBoy151. Thanks for watching. We'll see you next time. Season's greetings. It's bye for now. Good night. Ta-da!